洗濯機の蓋すぐ閉めるの今すぐやめて。洗濯が終わってすぐに蓋を閉めてない。でもそれカビを大量に育てているのと同じだよ。実は洗濯の直後は中がすごく濡れているんだ。そのまま閉めるとばい菌が一気に増えるよ。次に洗う服に黒いカビがべったりついちゃう。せっかく洗ったのに嫌な匂いの原因になるよ。だから使った後は蓋を開けておくのが大正解。中をしっかり乾かすだけでカビは防げるんだ。みんながやってる洗濯の裏技も教えてよ。